結局その、引き殺した犠牲者、それが発生した時、どこか誰かの作品はブレイク、何かの壁を、破壊、し、栄光の先へ進むわけで。昭和の頃は、まだいいと言えようか。最後には昭和天皇が全ての責任を背負ったから。でも平成になって、天皇はその、責任、を背負わなくなった、結果。あるいは、平成が始まって初めてのブレイクした、その現実。その日から、独裁創作それは一切、売れなくなってしまったのだろう。そしてまた、経済的な発展、それも次第に。何もかもが、面白くない、そう評される中、ごくごく一部だけが、なぜかヒット、し、平成の礎となっていく。その結果形成された、平成特有の方向性は、しかしやがて、皇帝創作、あるいはかぶせ、その方法論の限界とともに、黄昏の狩人、その姿を見せて、そして崩壊していく。No.